そのカジノに反対してたでしょ。なんでかって、まあ、うちの父はね、すごくその賭け事が嫌いな人やったから。もうトランププレイングカードゲームすら取り上げられて。触ってて見てたらボコボコにどつかれてん、父。で、母が心配して花札を出してきてくれて、これなら大丈夫よって、可愛いし、綺麗でしょって。それって父さらに固まってんけど。そらそうやで。花札といえばね、博打やからね。で、開けます。色で遊ばせるだけやからって母が言ってくれて。要するに、日本の伝統芸術だしって、こういうのは小さい時から見せてないとダメですって母は父に言ってくれて。で、トランププレイングカードゲームの方は、あれは、イギリスの模様でしょって。そんなんは後でもいいですって母が言ってくれて。すごい、すごい賢い母やろ。良妻賢母タイプやろ。ね、若い頃はね。で、それともう一個はね、その、カジノリゾート最上階に、うちが、いつもおったから嫌やねん。つまり、皆様が楽しゅうであるうちが。で、何してたかって、最上階までクリアした人とエッチしとって。な、もうやめて、そんな変な気持ち悪い、年して、しかも、現代やね。どんな文明一生懸命気づいてきたのさ。みんなで。父親と母親たちが。その最後の締めくくりが、それじゃみんな嘆くね。いくらなんでも。ちか怒られんで、それこそバベルの塔って破壊されるうち最初からおったまま。そんなん嫌やからな。だってどうしてもね、カジノリゾート作る言うんやったら、その絶対その下町のね、その将棋 囲碁、賭け碁、賭け将棋、それ復活してほしいの。しかもそれは復活というか、もう、黙に、じいさんたちがやるやん。おっさんたちがやるやん。職人たちがやるやん。な、大工たちがやるやん。休憩の時に。あれ別に、不問にしたらいい。それやったら、まあ、納得できるけど。で、じゃあカジノリゾートセンター何があるんですか？言うと、日本最先端の、ね、セガとか、コナミとか、ニンテンドーとか、ソニーとか。全部言えてなかったらごめんな。どうせ損なのやろ。 で、体内チップつけたら、まあ、その課金制で必ず最上階ができますとか。だってもう、うち絶対嫌やからな、そんな。